ございます。結構久しぶりじゃないですか。いやすごいペースでやってるよ。でも結構ここ懐かしいんじゃないですか。何がですか。ここで、はい、その堤さんと初対面、はい、ああそうですよ。ここで一番最初僕がガチャッと入って、すいません、あーって、あなた誰でしたかっていう。おはようございます。どうも。あ、何が行くの。行きますよ。どこに行くんですか。ミッションロケ、ミッションロケ、うん、あなた誰でしたか。懐かしいんですけれども、今日はちょっと遠出して2人で楽しんでもらおうと思ってます、はい、今からロケバスに乗って出発するわけなんですけども、はい、今回は埼玉県の秩父という場所に行きます。埼玉県秩父市は東京からおよそ80キロ離れた山間都市。豊かな自然に恵まれた歴史ある町です。今日はね、あのいつも一箇所だけでやってたでしょロケを、はい、じゃなくて今日は何箇所もちょっと回ってお二人には楽しんでいただこうかなと思ってますんで。秩父は近いですか。秩父はちなみに、1時間40分かかるそうです。そしたらまたバスに乗って、はい、堤さんと話さなきゃいけないんです。いいじゃないですか。いやー1時間40分くらい面白トークしましょう。その皆さんスタッフの方も楽しみにしてますよ。本当に、はい、堤さんは元気すぎですよ。そんなことないです、はい、もう今日はねお二人とも寝かせませんから。もうチャンミンに関してすぐ寝るから寝かせませんよ、はい、いうのもゲームさせませんからね。今日はもうずっとトーク1時間40分トークしていきますよ。長い一日になる。僕家に帰れます。いやいや帰らないでよ、はい、今日はもう2人でね3人でこう一緒に楽しくやろうと思ってますんで、はい、じゃあ行きましょうか。早速ロケバスも用意してますんで、はい、はい、行きましょう。こっちですよ。行きますよ。はい、さよなら、はい、家に行きます。こっちから行くからチャーミーは何してんのよ。ボーっと家に帰りたいな。絶対楽しいから今日は、はい、行こう行こう、はい、楽しい楽しい。ということで一行は一路埼玉県秩父市へ。さあロケバスに乗り込みましたけれども、はい、今都内から秩父の方に向かっております。ねえ見てください、この天気綺麗な、もう景色じゃない景色じゃないわ、天気がもうすごいいいですから。沖縄も最初はこんな天気だったんですよ。途中からね、はい、土砂降りの雨でもうチャンミとかもうここ水がもう滴ってましたから。罰ゲームの時とかはやばかったですね。とりあえずミッションカード。オーノー、もうミッションカード、ミッション、はい、ミッションカードこれです。はい、これ読んでください。カメラに向かって。最近ちょっとね、何、まあ、ありのままですよ。ひねりがない。そうですね。秩父を満喫しろ。やったー、楽しみ秩父。今回のミッションは秩父を満喫しろ。一見ゆるい内容に見えるが、実はこのミッションには厳しいルールが。今日はだからこう NG ワードを用意してます。例えばこうお二人がこうなんていうんですか、満喫しに行くわけでしょ今から、はいはい、でもちょっと帰りたいとか疲れたとかちょっとネガティブなことを言ったら、まあ、それをトータルカウントして最後にどちらかが一番ネガティブなことを言った方にちょっと罰ゲームを用意させていただきますよ。これは完全チャンミンです。僕が僕のことを狙ってこういう NG ワード決めたわけじゃないですか。そんなことはありません。今回は秩父を満喫するというミッションのため、ネガティブ発言は NG、 より多く言った人には罰ゲームです。それではスタート。なんで書いてもらえる、ね、楽しいよねって。楽しいよね。楽しいよねって楽しむよっていうことでしょ。そんなわけがないんじゃないですか。でもどんな炎上で、いや楽しいよ絶対。どんそれはでも炎上でなんか今決まってますよね。え、もう決まってるんですか。何が炎上ワード。え、炎上ワードが決まってる。NG ワードで、ね、NG ワードが決まってる。NG ワードはだからこうジャッジはもうね、スタッフが決めますから。で、このポイントは最後に発表いたしますので。はいはい、どうした言うの。なんか不安。今ちょっと言うたよね、ネガティブな。今ネガティブじゃないですか。いや最後はちょっと聞いた。何、なんか不安を乗り越えてしまうんじゃないかなっていう。なるほど、不安を乗り越えていこうと。そうね、 OK。
だからそういうことになってますから、今日ほんと楽しくはい楽しくね、はいはい、ちなみに楽しめそうでしょ今日。ああ楽しい青全然楽しんでないやん。ああ楽しいダメダメ、更新機が乗ってるってバレるから。俺は楽しい動けなくなるから気をつけて。今回は一体どんな旅となるのか。ここで堤から最初の行き先を発表。ライン下りなんかを経験したりとかしますよ、はい、ライン下りお二人はやられたことありますか。ライン下りって何ですか。ちょっと写真見せましょうか、はいはい、今回持ってきてますけども、こんな感じで。何がいい、これやば、やばそうじゃないですかこれやばくないよ、言うの。ほら見てください、ほら激流ですよ、激流。あ、落ち着きたい。いや、ユノ、これできるちゃんと。岩とかにぶつかるやろ、ユノがこう操縦したりしたら。先導できるん？はい、大丈夫です。これだからもう今回これぐらいの激流、もうラフティングとはね、ちょっと違いますけれども、はい、まあ、それぐらい。そんなに激しくないですね。いやいや、激しいよこれ。見てみこれ。なんでそうしたらこれをやらなきゃいけないですか。だからこういうアクティビティよ。あ、僕、だから、こういうアクティビティ、アクティビティ、まあ、なんだと言えてないやん。アクティビティは僕本当に好きです。そうでしょ、好きなんだ。更新機は好きですからね、アクティビティが。いやもう楽しむぞって言ってください、カメラに。楽しむぞー、よっしゃ、楽しみます。よっしゃ、引く。次回ライン下りに挑戦。しかし1時間半ぐらいかかってこっちに来たのに。2人の不満爆発、一体何が。秩父を満喫しろ。前回スタートしたニューミッション、秩父ポジティブ旅。今回はライン下りを満喫するはずが、しかし1時間半ぐらいかかってこっちに来たのに。2人の不満爆発、一体何が。今回2人が向かったのは埼玉県秩父市。東京から車で1時間半ほどにある自然豊かな観光地。ということで今回のミッションは秩父を満喫しろ。なのでネガティブな言葉は NG。 より多くネガティブ発言をした人は罰ゲームです。はい、到着しました。はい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 、降りてくださいよ。はい、大丈夫。はい、到着でございます。よろしくお願いします。見てこれ、秩父のこの景色、ほら。早速2人が訪れたのは秩父郡長瀞町にある長瀞渓谷。この岩畳が天然記念物に指定されているこちらでライン下りを体験します。どうですか。いや本当にいいですけど。いいでしょ。もう車の中でもうちょっと何よ、疲れたです。疲れた。まあまあかなり長距離でしたけれども、はい、いいでしょ。でもこれも忘れる、それを忘れるぐらいの。チャーミンどうですか。なんと美しい天気ですね。感情これからライン下りで楽しんでいただきますから、はい、これこれ、はい、激流の僕これだから、はい、そうですよ。これもやらせていただきましょうよ、お願いして。そう、今回はこの激流下りに挑戦する予定なんです。あ、あったかいな。気持ちいいね、これも。こういうのもやっぱ大事ですよ。ゆっくりちょっとこうマイナスイオン浴びながら。そうです ね。ちょっとこの天気で、はい、このスペースで軽く。わ、出発した。あ、なるほどね。飲みながら。飲みながら、これはもう出発したからもうチャミないよ。悔しいな。ユノ。はいはい。濡れたやないか、ちょっと。いい。水分が。マイナスイオン、マイナスイオン。穏やかに始まったライン下り。しかし1時間半ぐらいかかってこっちに来たのに。
あることをきっかけに二人の不満が爆発する。すいません、はい、僕らこういう激流はね、今日は通らないえ、どういうことですか。今日ね、川の水が少ないんでね、ライン下りができないんで。そう、この日はあいにく川の水量が少なく、なんとライン下りができないという。え、これリアルですよね。リアル。これはなく普通にこれで行くってことですか。いや、僕これをこれを期待してきました よ。これビゲストのみんなもこれでチャーミーというのがうわーって言うのをね。 それ僕がこれ。いや、ちょっと今見て、呼んでカンペ。ごめんなさい、ごめんなさい今さ1時間半ぐらいかかってこっちに来たのに。そうだそうだ、言うて言うて。ごめんなさいだっけ。そうや、言うのはここのスタッフアホやからな。ここのスタッフアホや。本当に本当に何ですか言うの。ビギストに言うてももう切れても一緒やから。ビギスト関係ないから。もうこれじゃないんだって普通に回ってきますよね、ちゃんみ。え、家でベッドで横になりたいいや、じゃこれはこれでいいやんか。これ家じゃこれね、味わえないですし。こういう感じの、ほら見て、この景色綺麗な。ロケバスのシートはちょっと硬くて腰痛かった1時間40分腰痛かった。あれ、ちょっとネガティブなこと言ってません。いや、事実のことだけですあくまでもネガティブじゃないですよ。ここでこの状況を打破すべく、東方神起リーダーのこの男が立ち上がる。いや、僕が何かします。さすがリーダー、一体何をしてくれるというのか。何、何するのあ、言うの。あ、チャーミー、あれ。ユンハ、状況打破ならず。まあ、もしならこの竿を、はい、このついてもらうくらい。あ、これはできます。いいですよ。お、これできるってよ。このナイスアシストに再びこの男が立ち上がる。出航だ。このままこの川はどこに繋がってるんですか。ずっと下っていると東京湾。東京湾まで行く気なんですか今さ。はい、ワクワクするなではここからはユンホ船長のミニコント、お楽しみください。海賊だ。え、どこだ。誰もいないよ。チャミやれややれや、今ミニコント中やろ。なんでここでミニコントやらなきゃいけないんですか皆さんやめましょう。楽しいよミニコントね。そうですね、楽しいよ。どうした。撃て、撃つ、来たぞ、撃て。何も飛んでこないし。チャミやらな。はミニコントやろうぜ。こんな今のシチュエーションで本当に言葉にもならないから皆さんユンホのミニコント失敗です。ちょっとチャーミンやってみてよ、本当に一回。疲れた疲れた、筋トレと思って。チャーミン筋トレ好きやからさ。あ、好きですね、うん、気を取り直してここからはチャーミンが船を漕ぐことに。先生、ですか、これって、はい、筋トレにはなれないみたいですね筋トレならない。はいはいはい。チャミちょっと 岩近づいてるから気をつけてよ。あ、岩ですか、うん、もうこんだけ天気が良くて気持ちいいじゃないですか。あ、気持ちいい笑ってるな。受けてる受けてるほら。そして特にこれといったことも起こらないまま、もうゴールがもう目の前ですライン下り終了。いかがでしたかお二方。いやライン下りやってみて。あ、楽しかったですね。え、楽しかったですマイクつけたら楽しかったですねユンノどうでしたか。いやでもいい時間だったと思います、はい、じゃあ行きましょうか次ね。続いてちょっとね本当にもうこれで終わりですか本当にこれで終わりなんです。ではネガティブポイントの中間発表です。ユノ、はい、6回。え、そんなに。はい、全然言ったことないですよ僕言ってます6回。ちゃんとスタッフがそれチェックしてますから。
で、チャンミンは、15回となっておりますということで現在のポイントはご覧の通り。チャンミン頑張ってください。次回。おいしいね。秩父で食べ歩き。じゃんけんぽん。お楽しみに。海賊だ。え、どこだ。誰もいないよ。前回秩父でライン下りを満喫した2人。美味しいね。今回は秩父で食べ歩きです。今回2人が向かったのは埼玉県秩父市。東京から車で1時間半ほどにある自然豊かな観光地。ということで今回のミッションは秩父を満喫しろ。なのでネガティブな言葉は NG。 より多くネガティブ発言をした人は罰ゲームです。現在のポイントはご覧の通り。チャンミンこのままでは罰ゲームなので救済ルール発動。いいこと楽しんでるコメントとかをしたらマイナスしていくらしいですよ。だからチャーミンチャンスですよ。そう、ここからはポジティブ発言をしたらポイントが減少、一気にポイントを減らすチャンスなんです。めっちゃなんか今まで世の中で見たことのない明るさを見せてます、はい、見せますんで。え、始まって以来のチャーミンが見れるっていうこと。それはよっしゃ、はい、そうです。もうビジストの皆さんこれもうね楽しみですよ。それは、はい。さあここからはですね、お二方にはこの秩父の、yes. ちょっと美味しいものとかを楽しんでいただこうかなと思っておりまして、仲見世商店街の方に今向かっております。おお、はい、なんか食べたりします。そうです、ほんと秩父の美味しいものをまあいろいろあるんですけれども、名産物が味噌ポテト。あ、ね、味噌ポテト、味噌ドーナツ。味噌ドーナツ、はい、珍しいな。おお、そんなんありますよ。あとそれで味噌包み味噌包みは関係ないから。すいません、味噌チヂミ。味噌チヂミイコール味噌チヂミ。チヂミじゃないから、包みやから、はい、韓国料理のサイドメニューやからそれ、はい、ね。ということで秩父の特産品を求め一行が訪れたのは西武秩父駅に隣接する仲見世通り。さあ秩父仲見世商店街に到着いたしました。どうですか、こういうところ。あまり来られないでしょ、お忙しいですし。です、ね、まあ、もちろん行けないですし、お二方はもう、うん、でもこういうの好きですよ。好きでしょ、これ久々じゃないですか、こんな。こんないろんなものが集まっているこの商店街見ることって楽しいんじゃないですか、はい、いや楽しいですよ、うんうん、じゃあ中入りましょう、早速ね。行きましょう、はい、行きましょう。これは二人がこういう買い物する姿もビギスはね、こう見るの初めてでしょうし、これほらちょっとテンション上がるでしょうが、これ。わーわーわー、ね。まず最初にお邪魔したのは定番のお土産屋さん。秩父の名産品100種類以上を取り揃えるお店。いろんなものありますから、それぞれ見てくださいよ。ジャムいいですよ、ジャム。あの岩田ちゃんみカメラワンカメで行ってますから、はい、それだけ気付けて、はい、と。ここでユンホが早速何かを発見。これがさっき言った味噌のドーナツ。これ味噌ド、これ味噌ドーナツですね、これね。はい、あ、それは違います。はい、すいません。これが味噌ドーナツですね。これ、これ買おう、はい、これはもうじゃんけんしよう、はい、そう、本当に負けたら、負けたら本当に払おう、はい、いい、はい、じゃあ最初はグーね。最初はグー、じゃんけんぽん、アイコでしょ、アイコでしょ、アイコでしょ、いやー、皆さんガチでお届けしております。あ、本当にもう組んでないです、もう本当にリアルに負けました。うるさい。ということで包み自腹で購入です。こちらが購入した秩父名物の味噌ドーナツ。一体どんな味がするんでしょうか。ちょっと匂いとかちょっとちどうですか。いいのドーナツですよ。嘘、普通に美味しそうなドーナツです。果たしてそのお味は。なるほど。あんまり本当に美味しいです。美味しいのは本当に美味しいです。ねえ、
味噌の味が少しはするんだけど、うん、でもあの完全に味噌の味だけするっていうわけではなく俺が払ったのにちょっと食べないで。喋ってますよ。喋ってますよ今ちゃんみんが。気をつけてくださいよ。でも本当美味しいですね。美味しいね。うん。美味しい美味しい。じゃあちょっと次行きますか。はい。はい、もうちょっと見てみましょう。そうですね。これがさっきから気になる。これだってめっちゃ売り切れてますから。続いて3人が目をつけたのは秩父名物秩父餅。この柔らかい食感が大人気のお餅です。何です、ここ出します。何です、ここを出すと思います。じゃあ俺パー出すわ。オッケー、俺パー出すわ。よっしゃ、そうですか、いいよ。そうすると男じゃないですよ。でもグー出すんやろ。はい、俺パー出すから。オッケー、はい、オッケー、最初はグー、じゃんけんぽん。あみんなおかしいな。ということで秩父餅はユンホの自腹。はい、1000円出した。これ本当に自分のお金です。では早速その柔らかいお餅ご堪能ください。3個で390円くらい、1個130円ぐらいの。いただきます。はい、いただきます。すごいもちもち、もうふわふわ感がもうすごい、肌触りがいいですね。おいしい。ちょっとカメラさん、すごいこんぐらい伸びますから。うん、おいしいね。僕もちもちよ。いや、いいじゃないですか。秩父餅を堪能した3人が次に向かったのは、お酒の試飲ができるらしいですよ。ちょっと行ってみますか。お邪魔したのは秩父の地酒を取り揃える酒屋さん。ということで早速お酒好きなちゃんみんが秩父の地酒を試飲します。まあまあ飲みたいの、別のものも飲まなくてもいい。全部飲んでみますか、ちゃんみん。これ一回これ行ってみますか、ちゃんみん、うん、飲むね。この時期にしか売ってない日本酒。日本酒です、ね、はい。果たしてそのお味は。おいしい。おいしい、はあ、これいいっすね。素で言うてるやん。そのおいしさに感動したチャンミンがここで超ポジティブ発言。自分もお父さんにプレゼント、うん、あ、いいじゃん。ね、1本ちょっとすいません、はい、じゃあいただきます。これなんと自分のお父さんにプレゼントするという、この優しさはマイナス3ポイント。マイナス3、マイナス3ポイント、イエーイ。僕もおごったんじゃないですか。僕も。次回、これは宇宙にうまいですよ。おいしい。まだまだ秩父を食べ歩き、そして、はい、ネガティブな発言はこうポイントがありますよということでございました。はい、ネガティブポイントの結果発表、お楽しみに。おいしいね。前回から秩父で食べ歩きをしている2人、はい、ネガティブな発言はこうポイントがありますよということでございました、はい、今回はネガティブポイントの結果発表です。今回2人が向かったのは埼玉県秩父市。東京から車で1時間半ほどにある自然豊かな観光地。ということで今回のミッションは秩父を満喫しろ。なのでネガティブな言葉は NG。 より多くネガティブ発言をした人は罰ゲームです。現在2人は商店街をぶらり中。あそこ、あ、どうもお母さんね、すいませんね、はい、どうも、あ、どうもありがとうございます。おい、やめなさい。途中、名物の味噌ポテトと味噌おでんをご購入。すいません。おいしい。わ、来た。これはうまいわ。これはうっちゅうにうまいですよ。おいしい。
名物を見たり食べたりしながら次に向かったのは、あ、こちらが味噌専門店。あ、ここですか。はい、ちょっと行ってみましょうか。はい、行ってみましょう。ね、やっぱこう秩父といえば、あ、どうもお父さんすいません、どうも3人で東方神起です、すいません。いやいや違うでしょ。続いて立ち寄ったのは新井武平商店さん。秩父の特産秩父味噌の専門店です。すごいです。お父さん、これなんかおすすめとかありますか。これあのね、秩父はね、うん、麦の文化なんですよ、ね、こういうあの麦で麹を作るっていうのは少ないんですけど。なるほど、こういうあの香りがね、はいはい、お父さん、開けちゃうの。開けても大丈夫ですか。いいですよ、これ美味しいんだ。この味噌の香りがものすごく違うでしょ。おー、うまそう。いいですね、そういうの。これ油に入れるといいですよ。はい、ですからね、これあのおせんべいだとかね、こういうの塗るとこんな味がする。あ、せんべい。と言って社長が出してくれたのがこちら。日本的だからね、パスタに味噌が塗る。あら、はー、ちょっと食べてみてください。ちょっとこれは珍しいな。じゃあいただきます。一風変わった味噌パスタスナック、そのお味は。どういうの。これはうまいですね。うまい。チャーミー、どう。パスタの中にちゃんと秩父味噌の味が入ってますね。またうまいことですね。上手、ね、泣けるようなこと。続いて3人が向かったのはこちらです。ここは有名なね、うわ、わらじカツの、わらじカツ。伺ったのは秩父名物のわらじカツ丼が食べられるお食事どころ。よー、来たじゃん。でかいな。基本でかいですね。基本でかい、はみ出てるやん。さっきマックスが選んだったらこうなるんですよ。なあ、こちらが名物わらじカツ丼。およそ20センチものカツが2枚乗った絶品です。あらららら、そのお味は。うまい。よかった。ほんとうまい。これあ、これは食べた方がいいですよ。それはちょっと食べてみたいね。秩父の名物を堪能してお腹がいっぱいになったところで、ネガティブポイントの結果発表。まあ、ポイントは、あ、そうだ、忘れてた。あったでしょ、はい、ネガティブな発言はこうポイントがありますよということでございました。はい、はい、今出ております。 UFO、 はい、6ポイント。そのまんまじゃないですか。なんでそのまんまですか。6ポイントです。だから減ったり増えたりしたんじゃないですか。商店街が何の影響もされてなかったって。あんなにちょっと本当に自分のおかげで、はい、そうです。あったのに。はい、チャーミンは。チャーミンはなんとどうだ。9ポイント。9ポイントでございます。チャーミン、何かこれ、はい、え、マイナス5してね、プラスのコメントしてマイナス5をしても9ポイントということでございます。はい、はい、ということで、チャンミン、はい、罰ゲーム用意しておりますので、チャンミン罰ゲームでーす。ということでチャンミンにはミッション特製激苦茶を飲んでいただきます。じゃあ、わかりました。はい、いただきます。はい、お疲れさん。お疲れさん。はいよ。にが。苦くないでしょ、本当は。苦いっすよ。本当に苦いですよ。だって今まで今日、はい、甘い食べ物ばっかり食べてきたのに、ね、デザートの餅食べたり、苦さが倍になってるんですね。次回スタート。秩父でカートに挑戦。しかし、あ、なんでですか。チャンミン激怒。一体何が。いや、普通にうまいです。うめー。前回秩父で食べ歩きを楽しんだ2人、スタート。
今回はカートに挑戦します。しかし、なんでですか。チャンミン激怒、一体何が。今回2人が向かったのは埼玉県秩父市。東京から車で1時間半ほどにある自然豊かな観光地。次なるミッションのため移動中の2人。運転とかお二人は好きですか。運転、車の運転とか。そうですね、時間ある時運転しますか。大好きです。あ、本当ですか。この後行くところはじゃあね、お二人には絶対楽しんでいただけると思いますよ。このね、オフを利用して本当に東方神起二人に楽しんでもらおうと思ってますから我々は。まさか。はい。続いては、ま、何？何と思う？レイス。お！ブワー！いや、ユノ、本当に正解ですよ。あ、そうですか。正解です。続いてはカートレースに。お二人ちょっと挑戦していただこうかなと思ってます。やっぱり男はスピードです。男はスピードよ、はい、カートレース。いや、カートレースじゃないよ。そんなカートレースをするため二人が訪れたのは F1 リゾート秩父。本格的なカートレースを楽しめるサーキットです。さあ、到着いたしましたということで、F1 リゾート秩父にやってきました、ね、よっしゃ。さあ、もう天気も最高でございます。そうですね、今日のね、F1 リゾート秩父、はい、先生をご紹介したいと思います、はい、よっしゃ、橋爪さんです。お願いします。お願いします。どうも、ね、こちらが店長、秩父最速男の橋爪さん。いろいろなんか質問とかあるなら聞いてくださいよ。カートのことね、わからないでしょうから。危なくないですか。そうですね、基本的には危なくはないです、はい、まあ、あれですよね、はい、ご家族とか子供さんも楽しめる感じでやってるんですよね。そうですね、小学生の方でも乗れますので。だから大丈夫です。全然。結構先生、これ何キロぐらい出るんですか、カート自体は。大体ですね、60キロぐらいまで出ます。で、車高が低いので体感速度は100キロ近くなってきますね。小学生たちが60キロ。そうですよ、小学生が体感100キロを味わってもらうわけですから。男はスピードですね。男はスピードよ、いうの。そりゃそうですよ、うん、はい、お願いいたします。見えてもライセンス持ってるから。ライセンス持ってますから全然問題ないですね。問題ないです。じゃあ、壁にぶつかったらダメですね。そうです、壁にぶつかっちゃダメです、はい、芸人のフリじゃないから本当にぶつかったらダメですから。そうですね、はい、それではミッションカードを読み上げてください。お願いします。3分あ、私もう一回いいよ、全然いいよ3分20秒きれい。よいしょー、そうでございます。ここでのミッションはコースを5周して3分20秒をきれい。3分20秒切るのはどうですか。難しいんでしょうか、これは。でも先ほどね、ライセンス持ってるって言ってましたので、はい、ああいうのは言ってましたね。はい、お二方だったら消えると思い、はい、普通はどれぐらいで回れるもんなんですか、うん、だいたい1周初めて乗ってもらう人で40秒から50秒ぐらいになってくるので、はい、3分20秒っていうと、そうですね、30秒とか出してこないとなかなか厳しいんですけれども、30秒台ですね。はい、はい、やってみましょう。行きましょうか。それではちょっとビギストの方にね、ちょっとコメントを、意気込みの方を。じゃあ、ユノから行く。壁にぶつからないように走ります。なんで笑った今。そりゃそうやろ、壁にぶつかったらダメですよ。はい、はい、よろしくお願いします。はい、チャーミン、もう負けてもいいです。もう安全運転したいです。頑張りましょう。お二方とも楽しんでくださいね。はい、そうですね。でも逆で行っちゃうと大丈夫ですか。逆で全部回る。逆襲。なんで逆襲をしようとすんのよ。普通にそれは回らないと。同じチャーミーも同じコース、ユノも同じコースで回らないとダメですか。最近反抗期です。なんなん、ちょっと。いくつですか、ユノ。5歳でです。ではここでコースをご紹介。全長は 450m。 このヘアピンカーブはスリップ注意です。では早速ミッションに挑戦。まずはチャンミンのタイムアタック。それではチャンミン5周3分20秒切ってください。よーい、
し、ちょっとすいません、ジャミさん、すいません、なんですか？なんと橋爪さんがまさかの計測ミス。What？ 練習速度だ。だ。あ、終わりました。優しいチャンミン。ということでチャンミンはもう一度始めから。再びチャンミンのタイムアタック。すみません。いいいいいい、じゃあ先生かけさせていただきます。さっきより丁寧や、はい、すいません、いきます。はい、どうも、すいません、さあ行こうか、もう走れ、すいお願いしますよ、足すめいいのか、もう行くぞ、じゃあ行きますよ、はい、じゃあ5周、はいはい、よーい、スタート、いってらっしゃい。2度目のタイムアタック、一体どんな結果となるのか。あ、結構踏み込んでますね、やっぱり、うん、2回目やるときはもっと、そう、でも1回もちょっと練習みたいなもんですから、さっきのはね、1周目は44秒、このペースではクリアできないため、ペースを上げたその時、まさかのスピン、やっぱあそこはスリップ注意のところですから、ね、あったでしょコース紹介の地図に、そうですね、2箇所ありましたからね。その1周目のタイムは、チャンミン2周目は43秒、スピンしたにもかかわらず若干タイムを縮めた。チャンミンここからさらにペースアップ、3周目のタイムは、おいおい早く、お、はいはい、39秒だった。なんとタイムは39秒、周回を重ねるごとにいいタイムだ。果たしてチャンミンは3分20秒を切ることができたのか。さあ帰ってきましたね。まあでも予想通りの動きが始まったんです。見事なドライビングでゴール、いった、さあチャンミンどうでしたか。いや、すごくスピード感があって面白いのは面白いんですけど、はいはい、どうしたの。あ、これですね、はあ、かなり揺れ揺れだ、揺れ揺れが振動がね、振動はですね、ものすごく切ってるからバーってくるんですか。腰が痛いです。そんなチャンミンのタイムは最後に発表、続いてユンホのタイムアタック行ってきますよ。じゃあチャーミーちょっと声かけてあげて、ちょっとアドバイスかなんか、ちょっと頑張ろう。じゃあ行きますよ。それでは足詰めいいか、準備はちゃんと頼むぞ。じゃあ行きます。それではよーいスタート。次回ユンホのタイムアタック、よっしゃ、チャンミンの5周のラップタイムはこちら。2人はミッションクリアできたのか。よーいスタート。前回からカートのタイムアタックミッションに挑戦している2人、よっしゃ、チャンミンの5周のラップタイムはこちら。今回は結果発表、果たしてクリアできたのか。
現在2人がいるのは F1 リゾート秩父。ここでのミッションがこちら。コースを募集して3分20秒を切れ。今回はユンホの挑戦です。ユンホのタイムアタック。それでは、よーい、スタート。さあ、行きました。あー、ユンホの性格通り運転するんだったら、はいはい、ユンホは絶対失敗だと思います。なんで？ユンホは、はい、あのちょっと、はい、暴力的で、はい、運転がちょっと下手です。とチャンミンに言いたい放題言われているユンホ、果たしてその汚名返上なるか。その1周目のタイムは、でも1周目45秒です。これチャーミンの方がちょっと早かったと思いますよ。そうですか、はい。ユンホの1周目は45秒、チャンミンより1秒遅れだが大丈夫なのか。かなりあの真剣になんか安全にちょっと、抑えでやってみたら成功できるんじゃないかなと思ってこうしてるんじゃないかなと。はいはい、早く。ユンホの2周目は今ね、38で帰ってきたよ。なんとユンホの2周目は38秒の好タイム。これちょっと面白いですよ。どんどんもうぐんと縮まってますから、時間が。ユンホ3周目もミスのないドライビング。おい、38、38、いいじゃないですか。これいけそうだね、これ、はい、ユンホこの好タイムをキープしミッションクリアなるか。ユンホゴール。あー、ぐるぐる回りますね。どうでしたか、乗ってみた感想は。ユノ、いや、ぐるぐる回りました。ぐるぐる回りましたか。本当に最後の堤さんの、はい、これは目障りですね。僕がいないとそれはゴールかどうかわからないでしょ。でもよくカーブするやり方をすぐ見つけました。いや、タイムがね、すごく上がってましたよ。だんだん上がったでしょ。だんだん上がった、はい、ではいよいよ結果発表。まずはチャンミンの記録。よっしゃ、チャンミンの5周のラップタイムはこちら、3分28秒ということで、チャンミンクリアならず。まあまあまあ、28秒ですから。こちらがチャンミンの記録。徐々にタイムを上げたものの、1、2周目のタイムが響き失敗。続いてユンホの記録。ユンホの時間はこちらでございます。いやー、3分1926です。ということでユンホクリア。こちらがユンホの記録。2周目から30秒台を叩き出し、最速は37秒3。見事クリアです。ということで、チャーミンだけが、罰ゲームという、クリアならずということでございます。ということで、チャンミン罰ゲーム決定。その内容とは、罰は、特別にあの橋爪の横に乗ってもらうという。よろしくお願いします。変わりますかね。いや、どうなんでしょう、ちょっと僕も分かりませんけれども、乗ってみて。おう、それが罰ですか。そう、罰です。今回のクリアならなかった、自分に勝てなかったっていう罰でございます。罰ゲームは秩父最速男橋爪さんの横に乗ってドライブしていただきます。狭くないですか。チャーミンどうした。あ、余計に俺の足が長くて。普段子供が乗るんでね。子供よ。では罰ゲーム執行。罰ゲームの方、橋爪先生よろしくお願いします。
ちょっと表情みたいな表情首ボーってなってるやん。そうですね生きてんのかなあれはい、高橋チャミ大丈夫か、チャミチャミチャミ大丈夫か。いきなりですねコースから石が顔に飛んできているし先生、なんかかっこいいところを見せようとしてですね、はい、ちょっとスピード出しすぎじゃないですか迷惑かけたんで、これが恩返しかなさすが橋爪先生、ありがとうございます。いやどうでしたか、キャミ。何がですか。感想よ、感想。先生とのドライブ。うん、先生とのドライブ。いや、やっぱ安全運転です。何よりも何よりも安全運転。びっくりしました。ねえ、早かったね。チャンミンの首がだんだんこうグーってなってましたから、はい、いやすごかったですね。いや、はじめさん、ありがとうございました。本当にすいません。どうでしたか、今日一日秩父を味わってみて。いや、やっぱ最初は本当にちょっとね、何もなかった気がするんだけど、最後はちゃんとこれでスピード上がって、ね、多分言うのはライン下りのことを言うてんのかな。なんかしましたそんな言うたら本当にカットされますから、はい、あれはあれでやりましたしね、ちゃんと船も漕いでぐったり疲れるという流れができましたから。はい、急に眠くなって、はい、車の中ではね。そうですね、はいはい、チャミどうでしたか。あー、もう盛りだくさんで楽しかったです本当に。ね、秩父は、秩父はいいでしょ。はい、楽しかったです。では橋本さん、ありがとうございました。すいません。ありがとうございました。はい、ありがとうございました。楽しかったです。楽しかったですね。本当に楽しかったです。僕はこれを持って行きます。言うの。はい、もう時間かかるから、どこに運んで行ってんねん、ほんで。あ、車まで。乗せんの、はい、トラックに。ありがとうございました。はい、本当に楽しかったです。次回ミッション未公開シーン、お楽しみに。ザ・ゴールドミッションにバージョンアップし、これまで様々なミッションに挑戦してきた東方神起。今回から3回にわたり、そのミッションの中で泣く泣くカットした未公開シーンをお見せします。まずは豆腐作りでの未公開シーン。酔っ払った3人が非常にプライベートな話をしてたんです。それでは未公開シーンをどうぞ。ユンホとか家とか帰ってんの、チャンミンは。家は、僕は実家は今ソウルに住んでるんですけど、うん、もう家族もソウルに住んでて、うん、かなり近い距離でなんか住んでて、家族が、うん、それでたまに、たまに、はいはい、仕事でじゃあ帰ったついでに家族と会ってっていうこと。はいはい、ユンは？僕もほとんど一緒だと思うんですけど、うん、家族は全部今も地元に住んでいるから、うんうん、それたまに自分が行ったりするんですよ。あ、そうなんだ、うん、やっぱり長男だし僕は。あ、長男なの？はい、こう見えてるんだけど長男ですあ、そうなんや、うん、兄弟は？兄弟は妹一人いるんですよ。ああ、そう。チャーミン会ったことあるの、妹と。ああ、会ったことありますね。あ、ほんと。はいはい、モテるさんみたいに。結構生きてるああ、そう。チャーミンは？は？聞いてたやろ、前の時。ああ、ごめんなさい、ちょっと飲むのにちょっと夢中になってて。チャーミン兄弟は？もう全部飲んだじゃん、あなたは。なんなん？みんながあまり飲まなくて、もう僕一人で。ほんとやん。僕は妹が2人います。あ、2人おんの、はい、男1人？僕、うん、1人。すごいね。何の笑いかよく分からんけど酒のちょっと入ってきて楽しくなってきた。はい、もうなんだ、もう全部飲んでますよ。もう一本買った。僕もう一本いるってちゃんみに。いや、もう飲めるんですけどあ、すいませんそんな飲んでないやろ、言うもん。なんでなんや、かましの続いてはバリスタでの未公開シーン。
堤の NG に対するチャンミンのリアクションは必見です。オープニングの進行をする MC 堤、ここまでは良かったのだが、ではもう早速ですけれども、はい、今回の先生をお呼びしたいと思います。バリスタの串原健二さんです。どうぞ。よろしくお願いします。串原です。串原さんでございます。お願いします。串浜さん。はい、これ編集しないでくださいね。これ名前間違ったんですよ。いや、じゃあ。これ名前間違ったんですよ。じゃあもう串浜さんはもう。串浜さんはもう全然違うから。串浜さんはもう串原にもう変更するから、もう今日から。串原で行くから。失礼だな、本当に。もう行くよ、もう。深いな。堤の NG にご満悦のチャンミンでした。ここからは弓道での未公開シーン、弓道の難しさを改めて実感する一コマです。さあ、それでは池田先生がですね、今からお手本を見せていただけるということなので、はい、はい、お二人ともよく見てください。はい、風に煽られて惜しくも失敗。それを見たチャンミンは、いや、今日無理じゃないですか。やめましょう。当たりました。ど真ん中をね、先生打ち抜いていただきましたけれども、ど真ん中、ど真ん中をチャンミン打ち抜きましたよ。いや、俺の目だけおかしいんですか。さすがですね。フルワナ入ったんじゃないですか。先生。先生。弓道にハマった2人、実は本番終了後も挑戦。その未公開がこちら。あの、今もう終わったんですけれども、次のミッションに移動しようと言ったら、もう一回だけやらせてくれと。もしかしたら、ね、帰るかも分かりませんけれど。大きく大きく大きく。おー！ユンホの矢は的まであと少しのところに。惜しいね。当たってない？驚異的な上達を見せるユンホ。続くチャンミンも。うわー、惜しいね。これも惜しい結果に。チャンミン惜しいよ。難しいよ、だって池田先生の仲間もこれがやったよな。ねえ、池田先生。惜しいね。ダメダメ。なるほど、ここからですね。さあ、ありがとうございます先生。さあ、というわけでございまして、もう次のミッション行きますよ。そうですね。ね、次のミッションは何ですか。次のミッションはもう移動するから。あ、そうですか。もう今日はスケジュール詰め込んでるから、はい、行くよ。行きましょう。行こう行こう。なんか写真撮るの。そう。写真撮るから、もうそんなもん。最後に秩父編からお届け。堤が大変な目に遭ってました。それでは未公開シーンをどうぞ。行きましょうか。さあ見てください。あの、ま、これ乗るのはいいですけど、ちゃんと使ってよ。はい、わかりましたよ。使うやろ。はい、わかります。ビギストのみんな、ちょっと。あ、もちろんもちろんです。え、絶対行きます。ジャーミン、あ、一周な。三周でいいです。先生、わかりました。はい、行きましょう。はい、スタート。さあ、どうなるかな。あー、たぶん堤さん、あのカーブのところから、ね、嘘でしょって言う。もう頭ペローンってなってるんだけど。今聞こえてますか。叫び声。もっともさあ、来てください。はい、さあ。今の感想。誰も笑ってないやん、今。ということで、堤の罰ゲーム。残念ながら、笑いにもならずカット。なんなん、もうめちゃくちゃ楽しかったでしょ。チャーミン、違う、チャーミンが早く振らんからよ。あ、早く振らないと。
あ、ユノが振っちゃダメだって。ユノ振っちゃダメだって。実はもっと後悔、ちょっと回るうちにもっと帰ろうって思ったんです。早く止まったって自分は理解しました。うわー、もうちょっとそれはそれで帰っといてよ帰っといてよかったよ。そうですね、帰っててよかった。誰もいなくてちょっと誰もいないじゃんで、ね、よかったよ全然。じゃあ次行きましょう。次行こう、はい、次行こう。次回未公開シーン第2弾、お楽しみに。今回は未公開シーン第2弾、バスの中で繰り広げられたお話から未公開シーンをお届けします。初ゴールドミッションで過去のミッションの不満を語っていたんです。それでは未公開シーンをどうぞ。何大変やった、いろいろミッションやってて今までいっぱいやってきてるでしょ。なんか甘いものシリーズもやってましたよね。甘いもの食べるみたいな、甘いものスイーツ、それ大事。甘いものとかあんまり、いや文句があるのが、うん、ダイエットしてるんですよ、筋トレやってて、なんか甘い食べ物食べちゃダメなのに、うん、なんかあんまり最近やってなかったスイーツのコーナーをちょっとなんか持ってきて、俺は食べなきゃいけないですって言われたら、星つけてね、いや俺は今甘い食べ物全然食べられないのにまた嫌がらせわあのチャンミンだいぶ溜まってるみたいですよ皆さん。でも、はい、食べるときはものすごく食べるんですよまた。あ、ほんと、それやっぱプロ、プロさすが。やっぱねそこはやっぱ絞って体も仕上げていきますから。ちょっとごめんねチャンミン、ちょっと、うん、すっごい、これねちょっとビーゲスト皆さん、うーわすごすごいね。チョコレートみたいです。チョコレートねこうなってるね、チョコレートみたい、ほんとやわ。え、ユモ、あ、ダメです。僕は、僕は、ダメ、ダメ。えぇ、秘密、すごいね俺はもう全然、僕はもう全然ですから。喧嘩やめなさい。喧嘩してない、喧嘩してないですから。続いてはゴルフ編からチャンミンのデビュー秘話をお届けします。チャンミンは何か言ってんの、スポーツは。チャンミン昔バドミントンやってたんですね。バドミントン、バドミントンやりながらバドミントンやりながら遠い時期になる。バドミントンやってんの。あの今の事務所に入ったきっかけが、うん、なんか学校の授業で体育の時間で、うん、バドミントンやってたら、はい、あのその姿を見てた、あの事務所の方が、うん、からスカウト。あのフォームが綺麗だった。あのバドミントンのレシーブのフォームが綺麗だと。そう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 、あなた事務所に来ないかって言って。はい。バドミントンで入ったん。はい。バドミントンで投資機になる。バドミントンで投資機入ったんや。はい、そうですね。豆腐ミッションに向かう車中、暴走するユンホに困惑するチャンミン。はい、今日はちょっと頑張って作りましょう。よっしゃね。本当にこの前相場の時、うん、5ミリの思い出があるんだけど人の話を聞けばそうならないよ。そうよね。僕は5センチでいく。なんだよそれ。もう決めたん5センチで。いや勝手に決めつけるな、うん、決めつけるな勝手に、うん、いやなんまんた新たな新しい豆腐が普通の豆腐を作りに行こうよ。なんだユンホはもうすごいオリジナルで行くから。いやもうこうやって十何年ぐらい一緒に活動してきたんだけど、あ難しいです。いまだにもこれがだから東方神起のバランスですよ。あ、ね、この後テンション逆転、その未公開シーンがこちら。外が降ってるんですよ。雨降ってますよ。寒いです。でも雨降るときは本当に、はい、豆腐の味はすごいですよ。え、なんで。そうまっくり飲みながら豆腐食べれば、あ、あーいいじゃん、最高。こう見えてるんだけどたまにはいいこと言うから。途中さまっくり買って、うん、豆腐取った、豆腐食べて、よっしゃ、ね、頑張りましょう。頑張りましょう。高鳴って、よっしゃじゃあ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 よっしゃ。逆にここがなんか乗るのが難しくなりました。ここで今後何をしたいかというトークに。他この例えばこの先どんなやりたいですかミッション、それ聞いておきましょう。チャーミーなんかあるでしょやりたいこと。
ね、企画でやったらいいんですよ、いろいろ。好きな食べ物の大食い大会とか。好きな食べ物の大食いというか、例えば何ですか、好きな食べ物。まあ、いろいろあるじゃないですか、ラーメンもあるし。あ、ラーメンの大食い。それは、話にならないです。なんで言うの。本当にたくさん食ってるから、まあ、それはもう勝てる気がしないと。そうっすよ。今まで最高にどれだけ食べたの。今までよく食べたっていう量はどれぐらいなの。あのピザ、ピザ。もうピザどれぐらい食べたの。ピザは、それ1枚って言いますか。もう1枚それ L? マジでめっちゃ食うやん。ラーメンもやばいっすよ。5枚ピザ5枚ピザ5枚食べてるやんか。1枚じゃねえじゃん。今スタッフがピザ5枚食べたことあるよって言ってたよ今。なんですごい遠慮して1枚って言ったん。めっちゃ食べるやん。ザ・ミッション・ゴールド、それでいいんじゃないですか。いや、それもありだと思いますよ。まあ、UFO は完全に負けが決定しても罰ゲームをもう前提にやってもらわなきゃダメですけど。ちょっとこれちょっと前向きにちょっとね、スタッフにちょっと投げてみて。 そうしたらこう、この番組が話題になって本当に、いや、本当にわからないですよ。そうですね、日本代表バラエティ番組になる可能性もあるから。そうですよ。そのためには今日は頑張ってビギストにみんなに応援してもらって、そうですよ、東風新規の2人に今日は頑張ってもらわないと。東風新規、え、東風新規でしょ。歌あるじゃないですか。東風新規。最後に沖縄編から未公開シーン、ユンホが堤への思いを語ってくれました。これがシダケ。そう、それシ。そうそうそう、それそれ。誰かに見られてる気がするんじゃないですか。ピースでこっち見てる。僕まだ堤さん、あの、まだ個人的に会ってないので。あ、どういった方ですか。やっぱ楽しい方。そうですね。でも意外にオシャレですよ。あ、意外。うん。顔はそんなにオシャレじゃないんだけど。本当は。でも本当普通にかっこいい人です。あ、かっこよくて。あ、MC も上手くて、でもちょっとうるさいです。チャンミンさん、さっき恋しくなったとこちょっと言ってなかったですか。僕はウクレでうるさかった時に。いや、本当にもう今は一人になりたいです。よっしゃ、もっとウクレレ弾いてやるぞ。まだ時間ありますから。なんで東風新規の周りはみんなこんなに元気ですか。 Yo yo、謝らなきゃいけない気がするんだけどね。満足満足。終わった。次回未公開シーン第3弾、お楽しみに。さまざまなミッションからお見せした未公開もいよいよ第3弾。最後までお見逃しなくご覧ください。まずは初対面だった堤の印象を語った未公開。出てますよ、なんか。ちょっと呼んでみて、呼んでみて。はい、どうですか、堤さんとこれからうまくやれそうですか。いや、無理です。タンミ、ここでやれそうじゃないって言ったら本当にスタッフが鵜呑みにして俺クビになるかもしれんやんけ。まあ、あの会社からスタートしてもう10分ぐらい、10分ぐらいよ。いい思い出だった。ちょっと待って、本当に本当にね、発言権がすごくあるんだからダメよ、そんなこと言ったら。短い時間ですね、本当に楽しい時間。あっという間に過ぎちゃいます。もともといい思い出はあっという間に過ぎちゃいますよ。ちょっと待ってよ、俺本当は面白いんだぜ。あ、それは知っております。もうそれが伝わればもうええわ、もう十分ですよ。いや、でも、もうちょっとなんか MC をしてくれる人は、必要であるんじゃないかなと昔から思ってたんです。あ、本当？はい、それでなんか
新しい人をなんか今からちょっと探さなきゃって堤さんで行くって今待ってたよ。ちょうどいい人が来たなっていうのを待ってたんだけど今。とりあえずあのこの時間をこの辺撮影やめましょうって言ったらまた撮影またもう一回やらなきゃいけないじゃないですか。またそのスイーツ。そうよ。仕方なく今日はちょっと一回やってみましょう。仕方なくじゃないよ。もうそんなあれよ、俺はもう突然来るからね。俺がもうはい今日も一緒に行くよ言うて行くから。急に。じゃあ分かりました、うん。とりあえず今日最後かもしれないんですけど、今日よろしくお願いします。いや俺はもう嫌よ。俺はもう嫌よ。最後じゃないからね。こっからもう俺10年は続けていこうと思ってるからね。それはもうやっていくよ。ね。10年。そりゃそうよ。10年やってるよそんなもん。そうやろ。ああいう感じで行くから。いやでも本当に、うん、本当にいいタイミングでね、うん、できて、うん、実はワクワクしてるんですよ。本当に？これは嬉しいね。ジャミンも？いやもうたまんないほどワクワクしてます。そう言っていただく。嘘でもね、それは言ってもらった方がありがたいですから。楽しみですよこれは。はい、そうですね。ね。続いてはユンホが過去のミッションへの不満を語った未公開シーン、それがこちら。何が大変でした？4本何が大変やった？何が大変だったのかね、うん、何が大変よりはちょっとムカついたちょっとビジョンはちょっとあったんですか？ちょっとそれ教えて、それ言うて言う、うん、その完品って言うんですかね、うん、空き缶を全部、うん、ね、リブの中で全部打たなきゃいけない、うん、そういうビジョンがあったんですよ、うん、大体成功すると思ったらまた割れちゃった。本当にそれ性格、それも腹だった。そうですね、それが性格がちょっと、うん、悪くなりますよ。もうユンホの家のとこが出てきたんやね。そうっすよ。ねえ。うわあ。ああそう。それ大変やった。大変っていうかちょっとムカついたミッション。ここからはゴルフ編から未公開。まずはユンホの特技のお話。最近そういえばユンホなんか合気道。昔やってて、やってたんです。それチャミンは知ってんの？そうですね、子供の頃結構やってたらしいですね。な、何段？二段です。やばいですよ。やばい？はい。ちょっとゆっくりゆっくりやってみようか。うん。じゃあ俺がこう来るよ。こう来たら。こう来たら。あ、なななな、ちょっと、なんの、ほら、もう時計もおかしなことになったよ、ほら。あー、壊れたちょっと、ユンホ、これわざとじゃないですか。これを狙ったんじゃないですか。俺のロラックスが壊れたやんか。あ、ロラックスだ。しかもロラックスを。じゃあロレックスじゃないよ、俺のロラックスやから見て。びっくりした。これいいやもう、これはもういよいよ最後の未公開。ユンホとツツミが英会話をしてました。それではどうぞ。楽しんでいただこうというふうになっております。英語結構言うから。英語？本当？今日は英語でちょっとやってみます。マジで、はい。はい。That's easy. How are you today? Hey, yeah. Yeah. How are you today? How are you today? Yeah. I'm fine. Oh. I'm fine. And you? And you? And you? Yeah. Me too. Hey. どうちゃんみ？いやもう日本語で喋りましょう。そうですね。2年間ゴールドミッションをご覧くださりありがとうございました。